て凍えた今あなたがここにいるということは最高にエキサイティングな時間を過ごしたいと思っている。どうだかけてもいいぞ。そんな皆さんのために今日はこの私がとっておきのハロウィンパーティーをご用意しました。このパーティーで盛り上がれば盛り上がるほどきっとあなたに幸せが訪れるに違いない。この私が保証して難しく考えることはない。ただただ胸弾む音楽に身を任せて心から楽しめばいい。それでは私はパーティーの準備があるのでこれで皆さんとはまた後ほどお会いするし、会場でお待ちしています。おい、あとは任せたぞ。ただしパーティーの秘密は決して漏らすんじゃない。いいな。もちろんでございます。お任せください。それではこれより執り行われる最高にクレイジーなハロウィンパーティーで盛り上がるためのスペシャルダンスを練習いたしましょう。我々にしっかりついてくるように。まずは両手を上げて
皆様、大変お待たせいたしました。今日はここにお集まりの皆様をある驚かせ、興奮のるつぼに引きずり込む最高にゴージャスでエキサイティングでフレンジーなハロウィンパーティーをご用意しました。ここでは遠慮は絶対する必要ない。音楽に身を任せ、ご自身の心を解き放つのです。我々も一緒に楽しみましょう。We are collecting
ご視聴ありがとうございました。この動画が面白い、参考になったなと思いましたら、いいねボタン、コメント、チャンネル登録をお願いいたします。さらに特別な生放送が見たい方はメンバーシップの登録もよろしくお願いいたします。それでは次の映像でお会いしましょう。ジョマジでした。バイバイ。